信じられない。男性が273キロの巨大ナマズを釣り上げた。急流の中、ナマズは暴れ続ける。男性は1時間以上も格闘するが、まだ捕まえられない。これは男性の体力と釣り技術を試す戦いだ。釣り竿も釣り糸も耐えなければならない。もしどこかが壊れれば、巨大ナマズは逃げてしまう。川の水は濁っており、ナマズの姿は見えない。男性の腕はもう痛むが、手を緩めることはできない。しっかり竿を握り続ける。運よく3時間の格闘の末、ついに273キロの巨大ナマズを捕獲した。